皆さんこんにちは、小場翔です。今回はですね、聞くべき大学受験のアドバイスの基準という話をしてみたいと思います。世の中にはね、いろんな皆さんにアドバイスをしてくれる大人がいると思います。例えば学校の先生、塾の先生、もちろんね、ご家庭で保護者の方、あとは僕らみたいにね、ある種好き勝手言ってるだけかもしれませんが、 YouTube とかインターネットでいろんなね、人にアドバイスをしているってケースもあると思います。で、今日はね、この中で皆さんが受け入れるべきアドバイスと受け入れるべきではないアドバイスの区分をね、お話ししたいと思うんですよ。で、別に今この4つのカテゴリーのうち、このカテゴリーはいいけどこっちのカテゴリーはダメとか、別にそういうことが言いたいわけではないです。つまり皆さんの受け取るありとあらゆるアドバイスの中で、皆さんは切り捨てるべき情報と、もしくは受け取るべき情報、両方あるぞっていうことをまず認識してほしいんですよ。どういうことかっていうと、今ってね、情報がめちゃめちゃ多いんです。非常に誰でも簡単に大学受験に関して情報を得られるようになっています。で、その結果どうなるかっていうと、勘違いする人がめちゃくちゃ増えてるんですね。皆さんも、いくつかね、動画見たことあるかもしれませんけれども、某ね、企画ね、ありますよね。そこの企画に出てくる志願者の方って、やっぱり、いろんな方いますよ。素晴らしい方もたくさんいます。ただ結構たまにね、いらっしゃるのはインターネットの情報を断片的に見たりとか、それこそね、ドラゴン桜を見たからということで、ね、自分は東大に行けるんだとか〇〇大に行けるんだって思い込んでしまっている方っていらっしゃるじゃないですか。それってね、確かにああいうね、特別な企画の中だと目立つかもしれないけど、いや、世の中には普通にいっぱいいらっしゃるんですよね。実際に東塾に今までお問い合わせいただいた方の中にも、あと1年で〇〇大に行きたいですというか、行きます、なのでサポートお願いしますみたいな、そういう希望者の方とかいたりするんですよ、入塾を希望される方で。別にね、東塾で勉強していただくことはいいですよ、やる気もあるのは素晴らしいですね、頑張ってほしいけど、1年間でその目標っていうのはちょっとこれは難しいよということっていうのはよくあるわけですよ。皆さんでも簡単に想像つくかもしれませんが、例えばね、共通テスト1年前に用意飛んで解いて2割とか3割とかしか取れない人が、例えば1年後に東大受かれるかって言ったら、これほぼ無理じゃないですか、はっきり言ってしまえば。特別な条件があれば別ですよ。例えば英語とか数学とかはもうね、かなり強く完璧にできているけれども、たまたまやってなかった社会だけそのぐらいのパーセンテージだったとか、なんかマークミスしたからそうなっちゃったとか、そういうの特別な事情があれば別ですけど、実力でやってね、それしか取れない、つまり平均点も取れないような子が1年間で東大しっかり受かるかって言ったら、まず難しいじゃないですか。でもそういうことすら知らない人たちっていうのが今いっぱいいて、皆さんの中で勝手に勘違いをしてしまっているケースっていうのもあるんですよ。なので僕はね、まずその皆さんが受け取る情報のうち、捨てるべきものと拾ってちゃんと受け取るべきもの、この2つの区分をね、非常に大事にしてほしいと思います。というよりも、何度も何度もこのチャンネルで言ってるんですけど、今の大学受験って情報戦なんですよ。で、その情報戦って言ってるのは、情報をいっぱいかき集めたやつが勝ちっていうわけではなくて、情報をうまく仕分けることができた人が勝ちという意味なんですよね。だって情報はあってみんなもう無限に持ってるし、正直ね、キャストダイス TV の動画とこのチャンネルの動画だけでもはっきり言って見切れないと思うんですよ。で、毎日のように投稿されてますからね。さらに言えばね、じゃあ他のチャンネルも見比べましょうとかって僕言いますから、そんなことやってたらもう勉強どころの騒ぎじゃないわけですね。ってなってくると、結局どうしてもね、得られる情報っていうのは一部しかないんです。皆さんが受け取れる情報はごく一部です。昔よりも確かにね、情報を得るのは簡単になった。つまりこっちからこっちに物を運ぶことは簡単になったんです。だけど、その運べる個数はあんまり変わらんよってことなんですよ。簡単に言ってしまえば、昔はね、段ボールよいしょって言ってこう運んで、でこっちに持ってこなきゃいけなかったけども、たまたま段ボールを背負うのにすげえいいね、肩掛けのこう機械みたいなのができたから、運ぶのは結構ね、ルンルンになった。でも結局ね、簡単になっても行ったり来たりする時間もあるから、結局はじゃあ1日3個までしか段ボール運びませんよ。ここ自体は変わらないってことなんですよ。ということは、何かは運ぶって決めて、何かは運ばないって決めなきゃいけないんですよ。しかもそのね、運ぶべきというか、運んでもいいよっていう段ボールがもう毎年の毎年のようにどんどん増えていくわけ。昔はね、本当に10個とか5個しかなかったから、あ、じゃあ自分が運べるのはこの3つだって言ってその中から選んだんだけど、今はそれがね、30個300個3000個とかあるわけですよ。じゃあ何かの基準を持たなければね、それはうまくいかないのは当然のことですよね。なので、受け取るべきアドバイスと受け取るべきではないアドバイスをちゃんと線引きするということが大事なんです。じゃあどういう風に線引きをするかということですね。これやり方を今日は3つ紹介したいと思います。まず1つ目が、立場の違う人が3人以上共通して言っていることです。基本的には同じような人間というのは同じような意見を言います。特にね、僕もそうかもしれませんが、
割り引いて聞いてもらって OK ですよ。自分の利益にならないことって言わないんですよ。当たり前ですけど。例えばね、個別指導塾キャスターSの悪いとこ10選とか動画にするわけがないですよね。当たり前ですけど僕が。当然ね、うちだってね、民間企業としてやってるので、ね、日々日々改善しなければいけないこととか、よし、じゃあ今年はね、こういう風に頑張って改善をしていこうとか、今月はここが改善ポイントだとか、会社ですからもちろんあります。そういうことはね。だけど、そんなね、その自分たちがダメなところっていうのを宣伝して回ったり、ネガティブキャンペーンするわけがないじゃないですか。それと同じように、皆さんに対するアドバイスだったとしても、やっぱりそれぞれの立場で、自分にとってね、必ずしも都合がいいとは限らないけれども、でも少なくとも自分に都合が悪いことっていうのはみんな言わないわけですよ。まあいろいろさ、芸能人の人がね、まあ不倫やなんやで今話題になってるじゃないですか。ああいうのもさ、自分からね、いやもう悪いことしてますって言う人っていないわけですよ。そう。それと同じことなんですよ。ただ、同じような立場の人は、やっぱり同じような損得感情に巻き込まれるというか、同じようなポジションに巻き込まれるので、できれば違う人が違う立場で言っていてるのにもかかわらず、共通していること、これがあるのであれば、結構僕は信じてもいいのかなって思います。例えば、学校の先生もこういう風に言ってる。自分の通っている塾の先生もこう言ってる。で、かつ、保護者の人もこう言ってる。ってなったら、やっぱ全然知識も違えば、立場も違う人が言っているはずなので、まあ、比較的信じてもいいかもしれない。もしかすると、塾の先生と学校の先生は立場が近いかもしれないですよね。教育者という意味で。だったら、例えばもっと全然違う、なんか YouTube とかでね、塾とかすらやってないような人の動画も見てみて、それでも同じことを言ってる。だったら、もしかしたら合ってるかもしれないよね。それが、一つ目の立場の違う人でも同じことを言っているということです。まあ、できれば3人以上なんですけども、3人集めるのも調べたりするのも大変でしょうから、場合によっては2人、まあ、もしくは2つの立場というふうに捉えてもいいと思います。次に、2つ目なんですけれども、厳しいことを言っている人の意見を聞くということです。これは正直ですね、僕は結構自分の人生でも役立っている情報の取捨選択の方法です。簡単に言えば世の中っていうのは甘い言葉を言う人と厳しい言葉を言う人います、両方。もちろん中間的なことを言う人もいます。けれども、僕は今まで人生で生きてきて、自分がいろんな努力をしたりとか、それでね、結果を出すってこと、皆さんよりは長く生きてますから、いろいろやってきました。別にね、全部成功したわけじゃないですよ。いっぱい失敗もしてきたけども、いろいろチャレンジして努力して、うまくいったりいかなかったりってことを僕も繰り返してきました。けれども、自分が今まで得た教訓の中で言うと、甘い言葉に惑わされたら絶対に良くないということなんですよね。これは大学受験でも同じです。まあ他の受験でも同じです。人生でも同じ。つまりね、簡単なことを言ってる人って、簡単なことを言うことで、自分にメリットがあるから簡単なことを言ってるわけですよ。けど逆に世の中に対して厳しいことを言ってる人って、厳しく言っちゃってるんで、メリットあんまないんですよね、自分に対して。なので、どっちかといえば、厳しいことを言ってる人の意見を聞いといた方が、自分のね、見積もりっていうのも立てやすいわけ。例えばですね、単語帳をじゃあ一冊1ヶ月で覚えましょうって言ってる人がいると思います。1ヶ月で覚えるのに、こんだけ時間を使わないとできないんだぞ。だから頑張れっていう意見と、1週間あれば単語帳なんて覚えられる、こういうノウハウを使うんだって言ってる人、皆さんにとってはどっちの方が楽な話ですか？それは1週間でできる方が楽に感じますよね。じゃあなんでね、1週間でできちゃうっていう風に発信する人がいるのかっていうと、その1週間でできるよって発信をすることで得になるからですよね。当然その1週間でできるんだ、うわすごいって言って、なるべくいろんな人にそのね、方法を見てもらいたいと思う人がいるからじゃないですか。で、実際ね、世の中にはそんな情報がいっぱいありふれているんですよ。例えばね、大学受験もね、何ヶ月間で逆転合格とか、まあ、いっぱいあるし、確かにね、事例が存在することはわかりますよ。だけども、そんなね、世の中全員に対して何ヶ月でいけるなんていうのは、僕はですよ、口が裂けても言えないなっていうふうに思います。これはどんなことでもそうです。で、簡単にできるとか、すぐさまどうにかなるとか、そういう甘い言葉って、簡単に言えばね、人を騙すときに楽なんですよ。ごめんなさい、厳しい言葉言いますけど。人を騙すときは、甘い言葉をかけるに越したことがないんですよ。当たり前ですよね。だって、騙される人っていうのはなんで騙されるかっていうと、自分自身が切羽詰まっているから騙されるわけですよね。つまり、例えばね、よく情報商材でね、お金騙し取られたなんて事件昔結構ありましたけども、そうやって結局、お金稼ぎたいっていう欲望だったりとか、お金稼がなきゃっていうふうに切羽詰まってるから、よくわからないものにお金を使ってしまうというループなわけじゃないですか。だけど逆に言えばね、めちゃくちゃお金たくさんあって、余裕がある人だったら、別にそんなね、怪しいものに手出さなくてもとか、こんな楽なね、ビジネスなんてないぞってことを分かっているので、なのでハマらなくて済むということと同じなんですよね。ですから、ポイントの二つ目っていうのは、なるべくいろんなね、意見があるなら、厳しいものを自分で採用して、それに従ってやっていくということです。そして最後、三つ目なんですけれども、判断に迷うような意見がたくさん出てくるようであれば、意思決定は保留するということです。どういうことかというと、例えば A という意見と B という意見がありました。どっちが正しいかは、正直いまいちわからん。で、今までの基準を使って、いろいろ考えてみたけど、まあ、本当にどっちもどっちだなっていう場合、その時僕がお勧めしたいのは、どっちが正解って決めつけないことですね。なんでかっていうと、結局ね、その、どっちの意見が正しいとか、情報を取捨選択するという時には、自分自身、ね、僕ら自身にも、リテラシーが必要なんですよ。だけど、例えばね、大学受験の勉強を全くしたことない人に、ね、例えば東大の
本番の問題だよって言って問題見せて、いやこの問題は東大は出さないでしょうって判断がつくかどうかできないですよね。だから簡単に言えばそういう人にね、嘘の東大の問題を見せてね、東大ってこんな問題出すんだよってやっても、まあ結構騙せちゃうと思うんですよね。うん、つまりだからその騙される側というのはリテラシーがないから騙されてしまうわけですよ。で同じようにね、まあ騙す騙されまではいかなくても、意見 A 意見 B があった時にどっちが正しいかっていうのは自分自身がリテラシーを持ってないとなかなか判断がつかないということなんですよね。ですからそのね、A か B か考えなきゃいけないとしても、一旦保有にして自分なりに勉強をしていく、もしくはね普段勉強していく中で後から振り返ってどっちの情報が正しいかって考えると、意外と正解が導けたりするかなというふうに思いますね。まあ、なのでね、ぜひ今日この3つの基準を皆さんにお伝えしましたので、それを使ってねうまく情報を取捨選択いただければと思います。それでは今日の動画は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。